には音楽がある。音楽にはドラマがある。男と女が織りなすドラマと音楽のタペストリー。ドラマってムジカ。マキノ。よう、カオル。久しぶりだな。元気か？見ての通り元気だよ。牧野も元気そうじゃん。あ、まあ普通だよ。今日も部活帰りだよね。汚いもん。おい、汚ねえとか言うなや。でも牧野の高校野球強いんだよね。練習もハードなんじゃない？まあな、朝練も夜練もあるし。甲子園とか目指しちゃってるわけ？当たり前だろ。じゃなきゃどこ目指すって言うんだよ。楽しい？何かだよ。野球ばっかで楽しいのかなって。きついことばっかだから楽しいかって言われると微妙だけどね。彼女欲しいなーとかないわけ？全然どうでもいいわそんなの。恋愛興味なしですか？ないね。第一そんな暇ねえし、ちょこちょこ女と遊ぶぐらいならバット振ってる方がよっぽどいいわ。かっけー。俺は硬派なんだよ。知ってんだろ、幼馴染なんだから。あ、まあね。確かに牧野の浮いた話なんか聞いたことないもんな。だろ。好きな人とかいないの？いねえよそんなもん。大丈夫？何が？逆に心配なんだけど、好きな人がいないとかって。そんなことねえだろ。好きな人いるのが普通みたいに言ってるけど、その感覚はおかしいからな。そうかな。そういう薫こそどうなんだよ。お前だって浮いた話の一つも聞いたことないけど。何よ、牧野が知らないだけで、私だって恋愛の一つや二つや三つや四つぐらいあるんだから。あ、そう。じゃあ彼氏いるんだ？いや、彼氏はいないけど、今は。今はって、前はいたみたいに言ってるけど本当かよ。うるさいな牧野は。どうだっていいじゃん。お前から振ってきたんだろうが。俺はどうだっていいよ、興味ねえから。好きな人はいるよ。あ、そう。別に聞いてねえけどな。片思いなんだ。知らんし。牧野はさ、いつまで野球が恋人なの？はあ？別に恋人じゃねえし。でもどこまでいけるか、できなくなるまでやるだけだよ。大怪我したら終わりだしな。それが明日になるかもしれないし、もっとずっと先まで続けられるかもしれないし、それはわからん。そっか。そう。それまではずーっと野球ばっかなんだね。そうだな。じゃあさ、牧野のこと好きになった人かわいそうだね。はあ？そんな物好きいねえだろ。それもそうだね。余計な心配しちゃった。野球の邪魔になることは一切関わりたくねえんだ。そっか。さすが自称硬派だね。まあな。あれ、いたいた、マッキー。おー、ジュンちゃん。もう探したんだから。ごめんごめん。超会いたかったよ。超俺もだよ。ねえマッキー、誰この人？あ、こいつね。ただの近所の幼馴染だよ。おい、マッキーの誰が硬派だって。